コスメレディっていうのはファッションに合わせて装うために作られたデザインされたジュエリーになります。もともとはココ・シャネルが明らかに偽物と分かるパールを使って派手なジュエリーを作ったり、非常にファッションとは切っても切れないジュエリーなんですけれども、こういうワンピースとジャケットを用意したんですけれども、ジャケットにこういうブローチをいくつかつけたりして楽しむこともできますし、これはブローチがちょっと華やかなので、中は少し抑えめのパールのネックレスにしています。例えばワンピース1枚になった時にこれだとちょっと寂しい、そういう時はネックレスをさらにプラスして華やかさを出します。コスチュームレイルは非常にいろいろな楽しみ方ができますので、その時の TPO や気分に合わせて楽しめるものになりまして、どなたかちょっと私のお手伝いをしてくれる人いませんか？この装いに合わせたい色でちょっとフリーズをイヤリングを作るっていう装定でこの中から選んでください。この感じなので、合わせやすいのは普通のパールとか、あとグリーンも綺麗かなと思うんですけど、アクセサリーの制作講座をアトリエでやってるんですが、身につけたい方の好きなデザイン、好きな色、好きなテイストで作れるような講座をしております。で、今このグリーンのこれスワロフスキーのクリスタルパールなんですけど、これでちょっと今即興的に作ります。緊張してが取れるんです。でちょっとこうキラキラさせたいなっていうとか、パールをデザイナーされることに一粒でも可愛いんですけど、小さいパールをもらおうかな。緊張してる。そうするとちょっと。